どうも、メルでーす。皆さん、とうとうモンストに、ジョジョが、来ました。いやーもう、めっちゃ嬉しいですよ、もう個人的には。もう、自分がもう、高校の時に、ジョジョを知って、たまたまちょっと、ジョジョの3部を、見た時に、あ、これ、めっちゃ面白い漫画だなってなって、そこからもう、1部から、今アニメ化されてるのが、まあ、5部までで、まあ、6部が今、アニメ、放送されてるんですけど、いや、もう、高校の時からモンストってやってはいたんですけど、ジョジョがコラボ、もう来ないんじゃないかなって、なんか半ば諦めの気持ちもあったんですよ。でも、まさか、これ予想外でしたね。来ましたね。本当に。6部ストーンオーシャン。いやー、めっちゃ嬉しいです。本当にもう。でね、もう、僕、個人的に一番好きなキャラが、もう、空城城太郎。もう、痺れますね。本当に、もう、一番好きなんですよ。まあ、印象に残ってる姿としては、まあ、スターダストクルセイダーズの3部だったり、まあ、4部の森王朝のでの空城城太郎も、まあ、いいんですけど、いやー、でも、6部、わー、いいっすねー。もう、まあ、正直ちょっと今、皆さん見ての通り、オーブが201個。まあ、100個で50回なん、50? ん?あ、違う、間違えた。100個で20回引けるのか。だから、40回だな、ガチャは。いやー、もう正直もう、まあ、気持ちとしては、そりゃもう、ジョジョのキャラ、もう、ジョリーンも、ウェザーリポート欲しいんですけど、ただ200個じゃ厳しいのかなーっていうのもあったりするんですよね。もう、まあ、ツイッターとか見てるとなんかこう、1回目の10連で、あ、一発の10連でもう、なんですかね、もう、ジョータロー、ジョリーン、ウェザーリポート、3体とも当ててる人もいるんで、うわー、そんなことあってほしいなーと思いつつも、まあ、でも一番好きなのは、もう、空城ジョータローなんで、今回その、城太郎の確率が上がってるこの日に、ガチャをぶん回したいと思います。いやもうね、本当はモンストでね、オーブ使わない宣言をしてたんですよ。もうなんか、もう、って思ってたんですけど、いやー、例外があって、もうモンストとジョジョがコラボしたら、まあ、オーブを使おうと。まあでも、そんな、もう来ないだろうなって思ってて、鷹をくくってて言ったことでもあったんですよ。ジョジョが来たらオーブを使う。で、来てしまったと。で、ジョータロの確率が上がってると。引きましょうということで、やっていきたいと思います。このストーン社の、あ、この特玉、あ、特玉ガチャってこれは無料か。二つ手に入ってるから、じゃあまず、これから、行きたい。あ、そうか、でも、特玉はこれ、あ、そっか、ジョータロの確率上がってるっていうわけではないのか。そっかそっか。よし、じゃあ、2個、いきたいと思います。ガチャル。一発ずつがいいな。どうせだったら。別に、どっちでもいいと思うんだけど。いけ一発目あっ確定演出、どんなんだったかな、確か。よー、来てほしいけどな。でも、なかなかそう簡単にいかないんだよね。あっ !FF。FF プランクトンの。あー、もう漫画で読んだ、まんまだね。ああ。わあ、すげえ。お、フーファイターズ。ああ、すごいなー。あ、嬉しい、でも。コラボキャラが当たったのはもう、星4でも嬉しい。よし、じゃあ2発目、特玉。いけ!よーし。何が当たるか。で、まさか、エルメスが来るか?おー、フーファイターズ。いいね、いいね。まあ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 、コラボキャラが当たったらもういいですよ。じゃあ、本命のガチャに一発ずつ、いきたいと思います。いけよーしはっどうだあー、まあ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 。まあ、まだ一発目だからそんなに焦る。慎重に行きましょう、ここは。ここは慎重に。あ、
なんかよく見る、あの、外れキャラだったかな、これは確か。まあいいでしょう。2個目。どうだ？祝福のお知らせ？祝福のお知らせって何？え？確定数？え？何？うお！え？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 嘘？ウェザーリポート？え？マジで？え？確率の壁超えちゃった。え？さあ、祝福のお知らせに参りましたで、あれは、多分、え？え？確定数だったんだ。え？え？ひょっと！気づかないふり。気づかないふりをするんだ。ストライクショット。ね、23歳男性の雑音が入ったところで、え、待って、え、ウェザーリポーター当たった。ウェザーリポーター、うわー、天候はやつ、うわー、2発目だよまだ。え、やったやった、よし行くぞ。いやー、来てほしい。わ、ジョータロー来てほしい。いやー、ね、ジョリンでもいいけど、ジョータローは好きだからな。まあ、大丈夫。さあ、あと37回。よし、けっ、ゴッ、トップ。全然確定演出なしでもね、当たるなんてことはありますから。いやー、あー、エルメス。はい。はいはい、でも全然、もうコラボキャラはもう全然もう、もうウェルカムなんで。自分のことは自分で切り抜ける。ストライクショット！このコラボキャラがストライクショットって言ってくれるの本当に嬉しいよね。これ僕だけかな。あ、そうそう。シールね。シールを貼ったものが増えるんだけど、剥がしたらその、確か剥が、その増やした物体くっついてダメージ受けるっていう能力だったね、確か。いやー。うわ、まさか、ウェザーリポート当たるなんて思わなかった。ええー。いやー、やったー。え、いや、どんどん行こう。まあ、切り替え大事よ。あ、はいはいはい。名前わかんない。サゴジョ。はい。はい。サゴジョいいでしょ。いけ！あ、どうだ？何が？おー、フーファイターズ。A でしょ。コラボキャラはもうウェルカム。コラボキャラウェルカムよ。さあ。さあ。いいのが欲しく、偶像のタロカジョリン。あ、親子、あ、エルメス。まあ。コラボキャラ。いいね、大事よ。さあ、親子が欲しいな。いや、まあ、ゾウタロウ。語彙力がなくなってくるな、こう、テンパってくると。あー、フーファイターズ。まあ。いいでしょう。はっ。どうだ、出てくれるか。どうだ。おー、何が出る、エルメス。まあ、慎重に。まだオーバーある。まだ大丈夫よ。いやー、これで確定演出来たら熱いけどね。あー。今さっき来ちゃったからな。しかも、確率化学、ん？うお、なんか、当たりっぽいのやめてよ。そんなさ、ちょっとかっこいいじゃん。いけ！さ、どうだ？あーし。何が出る？この、外れを出した時の、なんとも言えない感じがね、もうたまんないっすよね。さあ、いけ！さあ、何が出るか？さあ、来なさい。何が？あ、エルメス。ナイスです、エルメス。さあ、20回。お願いしますよ。さあ。さあ、頼むよー。誰？もうなんかもう、アメリカ映画で出てきそうな人いるじゃん。あ、間違えた、6かけた。違う、カノープスでいいんだよ。それはいいんだよ。さあ、どうだ？さあ。これは、何かな？何が、あ、エルメス。
エルメスよく出るね。よく出るね。まあ、漫画のキャラだからね、嬉しいんだけどね。さあ、どうだどうだどうだ、よーし、まあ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 。さあ、何が出る、はい、おー、FF。FF。FF 来たね。あと25回。決まっていこう。はっ。さあ、何が出るかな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 、うわ、知らない。知らない。なんか星5っぽいけど違うんだろうな。やっぱ違った。なんか見た目がかっこいい星4っているからちょっとな、困るよね。まあ、今徐々に集中。徐々に集中。さ、何が出る何が出るどうだ何が、うおお、やったー来たうわ、めっちゃ嬉しい、当たった来たー、やったうわー、当たったー、え、そうだよね、ちょ、うわ、めっちゃ、やったー、うわー、うわ、やったー、超嬉しい、え、ヘビーすぎるぞ、ヘビーすぎるぞ、ストライクショット、ストライクショット、かっこいい、え、これがあれでしょ、うわー、やれやれ、うわうわー、スタープラチナザワールド、そう、時間停止ね、そう、3部の終盤でね、ジョータロとディオ戦で、そう、得得した、このもう最強と言ってもいい、この時間停止、うわー、正直ちょっと YouTube でこのなんか、まあ、それぞれのコラボキャラのその、ストライクショット使うシーンとか見たんですけど、いや、もうあの、時間停止の演出かっこよすぎ。いや、やっ、うわ、当たった。よかったー。よかったー。めっちゃ嬉しい。やったー。やれやれだ。やれやれだ。うわー、やった。うわ、これ超嬉しい。これは嬉しいぞ。空城城太郎、当たりました。え、あとオーバーな 116? これはもう間違いなくジョリに取っとこう。え、確かあれだよね、確か昨日が、だってジョリン、城太郎、ウェザーリポートっていう順番で確か確率上がっていくから、多分あれだな、おそらく明日はウェザーリポートだから、あさってか、ジョリンは、まあ、いや、もういい。まあ、当たったから、うわー、まあ、いいや。とりあえず、でも、ジョジョキャラはちょっと、コンプしたいから、もう、一旦もうこれでやめておこう。また、あさっての、空城ジョリーンを当てるという、動画の時には、また、YouTube の動画、出したいと思います。いやー、やったー。え、これ、ちなみにさ、進化って、なんかいんのかな?ああ、なるほど。あ、でもすぐできるんじゃないこれ。え、ウェザーどうだろう、ウェザー。ウェザーは、進化が、あ、足りてる足りてる。え、やろう、早速。じゃあちょっと、まあ、お楽しみは最後というかで、まず今ウェザー、ウェザーもかっこいいけどね。よーし。このモンスターのレベルが最大になりました。合成を続けるにはご注意ください。重心化。よーし、まずは、ウェザーリポート、いきます。はっ、はっ。あれ?あ、演出、あれ?設定で演出のやつしてなかったのかな?あれ?演出抜きにしてた?あら、あー、そっか。ちょっと待ってよ。多分これでいいと思う、おそらく。おそらくこれで演出は確か。やっぱせっかく YouTube やってるから演出をちょっと省くのはちょっと違うからね。効率は求めてないからね。よっしゃ。城太郎。強化。よーし。よーし、よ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 し。このモンスターのレベルが最大になりました。合成を続ける場合にはご注意ください。中心化。よし、じゃあ、進化じゃない、中心化します。かっ、ごっ、ごっ、お、お、うわ、スタープラチナいる。うわー、めっちゃ、かっこいい。かっこいい。
こいい。うわー、これジョジョファンからしたらとんでもないぞ。めっちゃ嬉しいんだけど。うわー、しかも九条丈太郎もう押してるからね、一番押しだから。いやー、じゃあ最後の強化まで。うわー、うわー、やった。じゃああれでしょ、ウェザーリポートももう強化終わって、終わってるよね。うわ、超アンチダメージウォール、アンチアープ、アンチブロック、ダッシュ、SS ターンチャージ。ほう。で、ジョータロが、超アンチ16バリア、アンチ減速壁、全属性キラー、強っ。ゲージ倍率保持。アンチブロック、ゲージ倍率ってなんだ？ゲージショットに失敗してもゲージマックスと同じ攻撃力になる。すごい。やったあ、うわ、空城城太郎、そしてウェザーリポートゲットしました。では皆さん、あさっての空城ジョリーンのガチャにご期待ください。この動画が面白いと思った方、まだメルチャンネルにチャンネル登録がお済みでない方は、ぜひぜひチャンネル登録、高評価、グッドボタンよろしくお願いします。その他、私メルの Twitter、インスタ、TikTok をこの動画の概要欄にリンク貼っておきますので、そちらもよろしければ合わせてフォローお願いします。ではまた。丈太郎当たったぞー。